収入が増えれば増えるほどお金を失うチャンスも増えます。お金っていうのは基本的に流れなので、入ってくれば入ってくるだけなくなっていくっていうのが基本です。だからこそ意識的に正しい場所に移動させる、正しい場所に投資していくってことが大切です。今僕が勉強しているお金の守り X ファミリーオフィスではお金の正しい使い方が公開されています。無駄遣いをしない、貯金する、頻繁に投資する、この3つの原則を事細かにあらゆる角度から教えてくれるこの X ファミリーオフィスで、投資として紹介されているのがオフィス環境、仕事道具、快適な仕事場への投資です。特に一日中使う椅子、パソコン、そしてモニターなど仕事の効率化のために必要なものですね、文具、本、書棚などすごく大事だと思うんですよね。なのでここにはしっかりと投資していきたいと思っています。他にも様々な投資先があるんですけども、それについては話し出すと長くなるので本編で確認してください。この投資先を知ってるかどうかであなたの人生が変わるんですね。なぜならお金を正しいところに使えばお金っていうのはどんどん増えていくんです。あなたが使ってるお金が投資なのか浪費なのかはっきりと分かるようになると、どんどんお金が増えていくんですね。なのでどんどん正しい方向にお金を使ってくださいって、まあ、話が逸れてるんですけど、今回はそんな仕事への投資、その中でも一日中使うアイテム、チェアですね、椅子について調べてみました。エルゴヒューマン、バロン、ハラチェアなどいろんな高級オフィスチェアっていうのがあるんですけども、一体どれが一番いいんでしょうかと、いろいろ口コミレビューとかを調べてみたんですけど、まあ、実際座ってみないと分かんないなと思ったんですよね。なので知り合いの社長さんのデスクにあるですね、ハーマンミラーのアーロンチェアに座らせてもらって言ってきました。写真撮影を忘れてしまったのでちょっと写真はないんですけど、一言で言うとこれは素敵っていう感じのね、素晴らしい座り心地だったんですね。イメージよりは硬かったんですね。硬い感じなんですけども、こう程よい弾力があってすごいメッシュなので蒸れないっていう感じなんですよね。で背が伸びるように設計されてるんで気持ちもシャキッとするような感覚でした。でかなり欲しいとやっぱ思いましたね。これでまた自分のモチベーションを燃やしてくれるアイテムが一つ増えました。またまあね、でも長時間座ったわけじゃないんで1ヶ月2ヶ月と座り込んだら一体どんな感じになるのかっていうのは分からないんですけども、まずはですね、この欲しいって今思ってるんですけど、これ1週間待ってですね、まあ、自分自身をじらしながら10倍以上のお金を貯めてから購入することにします。でこのハーマンミラーのアーロンチェアは価格は20万円弱ですね。僕が欲しいのはこうアルミタイプのやつなんですけど、それはもう19万8千円でした。でこれの廉価版のライトっていうのもありますね。これは10万円を切る値段で8万円ぐらいであるんですけど、でこの廉価版のアーロンチェアと、アーロンチェアライトっていうものと、その普通のね本格的な方のアーロンチェアの違いっていうのは何かなっていうのを調べてみると、前傾チルト設定ができないとか、アームの高さが調整できないとか、アームの角度の調整ができないっていうことだったんですね。でまあそういうふうなことなんですけども、背もたれと腰の余分な空間を埋めるボイスチャーフィット調整っていうのもあるんですけど、それはまあレンガ版の方にもついているし、見た目はほとんど変わんないですね。でこれならレンガ版でもいいかなと思うんですけども、こう前傾チルト設定、まあこう5度ずつこの座面がこう前に前傾するのを調整できるらしいんですけども、それを体験してみたいなと思うんで、まあ、できたらねその19万8000円のいいやつを欲しいなと思っています。で結構色もたくさんあるみたいで、クラシックカーボンとかクラシックジンク、タキシードブルーブラック、タキシードホワイトゴールド、ウェーブプラチナとかクラシックニッケルとかね、そういう6色があるみたいで、でサイズもね ABC ってこうちっちゃいのから大きいのまで、体格に合わせて選ぶことができるみたいです。楽天市場で結構こうジロジロ見てたんですけど、まあ、見れば見るほど本当欲しくなってきて、本当に欲しいなって今思ってるんですけども、まあ、それをね手に入れるために、それを励みに仕事に頑張っていこうと思います。で、まあ、椅子に関して思うことは、実際にどの椅子、まあ、本当にいろんな椅子があると思うんですけど、どの椅子がいいっていうのかは人それぞれによるんだなって思ってます。だからね、いろんな椅子を試していきながら自分にぴったりないものっていうのを探していこうと思います。
またね、いろんな椅子の座り心地レポートみたいなね、そういったものもね、こう比較で出していけばいいなと思ってるんですけど、まずはですね、そのためにもお金の土台をね、しっかり固めていきたいと思います。で、資産家になるかどうかっていうのは、お金に対する意識とお金に対する使い方が全てだと思うんですね。いくら稼ぐかとか、いくら持ってるかっていうのもすごい大事なんですけども、それ以上に収入以下で生活できる生活習慣とか、無駄遣いをやめて投資に回せるその眼力ですね、見極める力だったり、そしてそれを継続する意志の力と習慣っていうところですね。そういうふうなものが本当に大事なんですね。そう、その、この3つの力が、お金をどんどん増やしてくれるわけですけども、大事なのはこのお金をどんどん増やし続けるっていうところなんですよね。世の中には一時的にお金持ちになって破産する人っていうのがやっぱたくさんいるわけですよ。例えば昔 MC ハマーっていう人がいてね、その人は1年で20億円ぐらい稼いだそうなんですけど、まあ、次の年に破産したみたいなんですね。だからどんなにたくさんお金を稼いでいても、それ以上のお金を使っていればですね、まあ、自分のキャッシュフローをしっかり管理できていないとか、それ以上のお金を使っちゃうとか、浪費癖があるっていうのは、もうその生活保護で毎月負債を増やしている貧乏人とお金の使い方という位置では同じだってことになるんですね。あとお金に対する意識っていうのでは、もうその貧乏な人と全く変わらないってことなんですね。だからこの収入がいくらあるとかすごくいっぱいあっても、実は意識とかお金の使い方の上では貧乏っていう人はたくさんいるんですね。なので大切なのはお金とね、しっかり向き合う習慣だと思います。で、そのお金と向き合う大富豪の習慣ですね、それを手に入れるためにこの X ファミリーオフィスにね、ぜひ参加してほしいなと思います。このお金と向き合う習慣がなければ、結局いくら稼いでも富を築いていくことはできません。つまりじわじわと貧乏になって、下流老人ですね、老後破産で、高段団地とかで孤独死とかね、そういうふうな将来が近づいてきてしまうわけですよ。だからこそ、何が投資で何が浪費なのかっていう、そういうふうなね、眼力だったり適切な投資っていうのをね、学んでいきたいなって思ってます。まあそんな話で、仕事環境、仕事効率を上げるっていうのは一番の投資なんですけど、一番のとか、まあ投資の一つなんですけど、僕自身この仕事の効率アップっていうのは結構好きで、いろいろやってます。例えば前にGoogle 社がバランスボールに座って仕事してるよと、それでこう効率よくなるよみたいな話があったんでチャレンジしたことありますし、あとスタンディングデスクがいいよっていう話もあったんで、まあ実際やった時期もあります。まあね、この仕事っていうのはやっぱりお金と健康の両方をね、支えてくれるすごい大事なものだし、こう仕事がお金を引き寄せてくれますからね。なんでそのすごく、そこの効率を上げるっていうのはすごい投資になると思うんですよね。で、仕事っていうのは本当にそういうふうにお金と健康を引き寄せる大事なものなので、この仕事っていうのが大好きで情熱が持てると、幸せへの近道だと思うんですよね。自分の仕事に、自分の仕事が本当情熱の持てる仕事に従事して、もう学びながら稼ぐことができれば、そう、お金がいらなくてもやりたいことで、それを勉強しながら稼ぐことができたら、それこそ一番の仕事の効率化だと思うんですね。で、どっかの本で聞いた話なんですけど、人生で最も時間を奪うのは何かっていうと、間違った仕事と間違ったパートナーだっていうね、話があったんですね。で、僕自身、一昨年ぐらいは老人ホームの管理者っていうのをやってたんですけども、まあ、その時は結構いろいろ工夫しても仕事がはかどらないっていうか、うまくいかないというか、結果が出ないというか、まあ、そういった状況だったんですね。で、結局そんなこんなで自分の仕事に対しても不満だし、仕事にストレスが溜まってしまって、それを解消するために結構お金や時間っていうのを無駄に使ってたなって思うんですね。なんで僕が思うに、多くのお金が溜まらないとか、なんか知らないけど生活がこう余裕ができないっていう人は、おそらく間違った仕事についてる可能性が高いんじゃないかなと思うんですよね。その結果、その仕事でストレスが溜まってしまって、それを解消するためにお金を使ってしまう、そういうサイクルにはまってしまってるんだと思うんです。なのでこの情熱を持てる仕事に就くっていうことが本当に重要なんですけども、この情熱を発見するっていうのが結構意外とね、
難しいというか、人によってはなかなか難しいというかできないだと思うんですね。で、これなんでできないかっていうと、多くの人はこの情熱っていうものについてすごくいろいろ勘違いしてるんですよ。で、その勘違いとかについてね、僕自身が、僕自身がセミナーとかでお伝えしてるんですけども、まあそういうふうなね、話はまた長くなるので次回にしていきたいと思います。そう、この情熱っていうものが何か分かれば、多分あなたの人生はかなり変わっていくと思います。はい。ということでね、ちょっと話が逸れてしまったんですけど、今日は幸運なところで終わりたいと思います。今日も一日お疲れ様でした。最後までご覧いただきありがとうございます。